今日は皆さんにマレーシアの小学校と日本の小学校を比較するで。Yo, what's going on 日本？リクエで。日本と同様にですね、もちろんマレーシアにも小学校があります。国も違っていてですね、文化も違っているので、もちろんマレーシアの小学校と日本の小学校は多少違いがあります。今日は皆さんにマレーシアの小学校と日本の小学校を比較して皆さんに共有したいと思います。では早速見ていきましょう。Let's go! まずはですね、システムから比較していきましょう。小学校に入る年齢なんですけど、日本はですね、確かに7歳から12歳までですね、1年から6年生まで小学校に入ります。マレーシアの場合はですね、同じくですね、7歳から12歳までですね、6年間小学校を通います。一番大きな違いとしてですね、その年齢の数え方になります。日本は確かに4月2日からですね、そして次の年の4月の1日まで一つの1年としてくくりがあります。マレーシアの場合は4月ではなくてですね、1月2日からそして来年の1月1日まで一つの学年のくくりとしてあります。続いてはですね、勉強する科目についてなんですけど、日本では一般的にまずは国語、算数、理科、社会っていうのがまずはメインとして勉強しているかと思います。その後はですね、徐々にレベルアップしていくかと思うんですけど、図工だったり体育だったり音楽だったりとかですね、家庭科とか追加されていくような感じかと思います。マレーシアもですね、日本と同様にもちろん国語、算数、理科、社会みたいな科目がベースとして勉強しています。マレーシアの場合ですね、その図工っていう科目がなくてですね、その図工の中に2つの科目がまた分かれていますね。私の小学校の時はアートという科目とリビングスキルっていう科目があります。アートの時は塗り絵やったりとかお絵描きやったりとかそういう感じの授業になるんですけど、そのリビングスキルの科目の時はですね、彫刻やったりとか電気工作やったりとか物を作ったりですね、工作作ったりしています。あともう一つですね、科目の中で特徴って言いますと、英語と宗教という科目も勉強しています。特にですね、イスラム教の場合はイスラムの宗教を勉強していまして、イスラム教ではない生徒に対してですね、道徳っていう科目を勉強しています。日本の小学校にもですね、確かに道徳っていう科目もありますね。あと音楽の科目なんですけど、もちろんマレーシアにも音楽の科目も、私は小学校の時にありました。基本的に何を勉強したかって言いますと、楽譜の勉強をしたりとか、あとレコーダーですね、カスタネットですね、トライアングルをやったりしていました。ただその音楽関連の偉人については全く勉強はしていなかったような気がしますね。日本の家庭科の中ですね、縫い物をしたり料理を作ったりする、授業があるかと思うんですけど、その辺についてはですね、マレーシアでは確かに私の時はありませんでした。最近のマレーシアの小学校の授業の科目を見てみますと、高学年になっていくとですね、理科以外にも IT という科目が最近追加されました。その点はちょっと面白いかな。時代につれてですね、変化していくかなっていうふうに、個人的に思いました。続いてはですね、テストについて、比較したいと思います。日本でもですね、確かに高学年に行くと、小テストがあったりですね、総合テストがあるかと思いますが、マレーシアの場合はですね、確かに小学校1年生から、私の場合ですね、テストがありました。各科目にテストがありまして、そこに点数がつけられて、その点数を総合してですね、クラスの中の、自分の順位が決められてですね、で来年ですね、また順位によってクラスが分けられるっていうのが、私の小学校のシステムでした。私の時代の話なんですけど、飛び級をするためのテストもあったり、あと中学校に行く時の全国一律のテストもありましたが、確かにそのシステムは最近廃止されたかと思います。続いてはですね、運動会について比較したいと思います。
マレーシアの小学校も日本と同様に、運動会がもちろんあります。日本の運動会が、どっちかというと赤組と白組に分かれてですね、その赤組と白組が戦って、誰が優勝するっていうパターンになるかと思うんですけど、マレーシアの運動会はですね、赤組と白組だけじゃなくてですね、基本的に5、6個ぐらいの組が分かれてですね、それぞれの組に、色がついているような感じなのか、宝石の名前だったり、維持の名前だったりですね、そういうふうに組が分けられます。その組の名前ですね、ハウスというふうに呼んでいますね。一人一人ですね、そのどのハウスに属しているかはランダムで選ばれます。マレーシアの運動会でやる種目は2種類で分けることができますね。ガチでやる、種目と、あとみんなで楽しんでやる種目っていうのが2つあります。そのガチでやる種目はですね、完全にテレビで見ているような感じの種目でありましてですね、例えば走り幅跳びだったり、高跳びだったりですね、リレーをやったりとか、砲丸投げとかですね、そういうのがやります。その種目にですね、出れる人がハウスの中の代表だけが出れるようになります。もちろんですね、そのハウスの中で選別をやって、運動会の日に向けてですね、予選を先にやって、でファイナルだけですね、最終ステージだけ運動会の時にやります。そのガチでやる種目だけじゃなくてですね、みんなで一緒にやる種目っていうのもやりますね。そのみんなでやる種目は、例えばですね、タイヤを小柄がしてですね、誰が先に終わるとか、あとはピンポンボールをスプーンの中に入れてですね、それをみんなで走っていって、で交代でやって誰が一番終わるとか、大きい袋を履いてですね、みんなで走ったりするとか、そのような感じの種目がまた運動会当日でやります。で、ガチの種目で勝った時のポイントと、みんなでやった時の種目のポイントを足し合っていって、ポイントが一番稼いだハウスが、その運動会の、その年の勝ちになるっていうようなシステムになります。かなり運動会の時盛り上がっているので、個人的にもですね、結構好きでした。続いてはですね、クラブ活動について比較したいと思います。日本でもですね、確かに高学年になっていくとクラブ活動があるかと思うんですね。日本でも様々なクラブ活動があると思うんですけど、運動系のクラブ活動ですね、例えばサッカーをやったりとか、あとは音楽系のクラブ活動とかですね、そういうのがあるかと思うんですけど、マレーシアの場合はどっちかっていうと、そのクラブ活動は運動というかスポーツ系じゃなくてですね、生活に関わるような感じのクラブ活動になるかと思います。例えばなんですけど、私の場合はボーイスカウトをやっていました。ボーイスカウト以外にも女性用のボーイスカウト、ガールスカウトみたいなパターンもありますし、あとはなんていうかな、その社会貢献をやりましょう、いろんな人を手伝いましょうっていうクラブ活動っていうのもありますね。で、学校は普通に月曜から金曜日でやるんですけど、週によってその日が変わるんですね。で、クラブ活動をやる時間なんですけど、多分第2とか第4の土曜日にクラブ活動をやるようになっています。日本の場合はですね、学校が終わった後にクラブ活動をやるパターンが多いかなと私は思います。代わりにそのスポーツの場合はですね、マレーシアでどうやってやるかって言いますと、先ほどスポーツ大会の話あったと思うんですけど、スポーツ大会でその優勝になった人たちとかは大体学校の代表になって、その人たちが学校に選別されて、その人たちだけが、そのクラブ活動というか、学校の代表になるために、いろいろ練習しています。続いてはですね、学校に行く時間についてなんですけど、日本の小学校は確かに基本的には授業が始まるのは朝の8時半からですね、そして午後の3時ぐらいまで小学校の時間になるかと思います。マレーシアの場合ですね、私の小学校の時は朝学校と午後の学校っていう風に分かれていますね。学年で分かれています。朝の場合はですね、確かに朝の7時半ぐらいからスタートして、で昼の1時ぐらいまでで終わります。午後の組ですね、だいたい1時半とかからスタートして、午後の6時ぐらいまで終わるような感じの学校になります。続いては掃除についてですね。日本ではですね、掃除時間があるかと思うんですけど、もちろんマレーシアにも、小学生では自分のクラスを掃除するっていう時間も与えられています。その掃除の割り振りの分担も、クラスの後ろにですね、貼られていて、自分が今月の担当、何の掃除やらないといけないのかを見て、みんなで、学校の終わりにですね、掃除をやります。
続いては給食についてですね。日本ではですね、給食というシステムがありますね。給食の時間になって、学校から支給された食べ物をみんなが食べるっていうのが、日本の給食基本のシステムかなと私は思うんですけど、マレーシアでは基本的に給食のシステムがありません。マレーシアの場合ですね、給食ではなくて、大体基本的には、食堂っていうシステムがありますね。みんながお家からですね、お弁当を持っていて食堂で食べるパターンか、それか親からもらったお小遣いを使ってですね、食堂で食べたいものを買って食べるっていうパターンになります。そこにはね、かなり自由度があるっていうのが、個人的にかなり好きなんですね。確かに同級生の友達とかもですね、親がやっているビジネスの、お弁当とかも、その自分の他の友達ですね、学校で売ったりしてて、私も買ってですね、食べていました。かなり美味しかったですね。その時はですね、お金の使い方だったり、売買のやり方だったり、ビジネスのやり方も、間接的に学べたので、責任の問題を置いといてですね、かなり自分的には好きな感じの、システムかなと思います。続いてはですね、小学校の文化について少し比較したいと思います。まずはですね、どうやって小学校行くか、どうやって登校するかということなんですけど、日本では基本的に小学生たちは登校班っていう、パターンがありましてですね、一緒に学校に行く人たちが集まってみんなで小学生たちだけで学校に行くっていうパターンが日本の基本的なスタンスかなと私は思います。マレーシアの場合はですね、行き方は自由になります。自分で歩いて行ってもいいし、親が車で送ってもいいし、あとは結構主流になっているのがスクールバスで行くっていうのがかなり主流になっています。私の場合はですね、親が仕事行く時に学校の近くに降ろしてもらって、その後に学校歩いていくっていうパターンだったんですけど、帰りの時はスクールバスで帰りました。たまにですね、歩いて帰った時もあります。続いては服装の関係なんですけど、日本の場合は確かに小学生は、公立の場合はですね、特に制服がありません。好きな服を着てですね、学校に行くっていう感じになるかと思います。マレーシアの場合ですね、公立の場合は基本的に制服になっています。男の場合ですね、白いシャツを着て、半ズボンか、長ズボンの、青色のスラックスを履きます。そして学校用の白い靴を履いていきますね。女性の場合はですね、マレーシアの伝統的な服ですね、バジュクローみたいな服を着て、下に長いスカートを履く生徒もいますし、あとはピノフォーっていうワイシャツを着て、で上にワンピースみたいなのを着たりする女性の生徒もいます。そしてですね、ポケットのところにですね、その学校のロゴっていうか学校のマークが、必ずつけるようになっています。日本の場合ですね、確かに私服を着てて行って、で学校に着いてからですね、靴を下駄箱に入れて、そして上履きに履き替えて学校内で、歩き回るかと思うんですけど、マレーシアの場合ですね、その履いてたスクールシューズでそのまま学校内で歩き回ります。なのでマレーシアでは上履きという文化はありません。続いてはですね、カバンなんですね。日本では確かにルールにはなっていないんですけど、暗黙の了解的な感じで、だいたい日本の小学生たちはランドセルを背負って学校に行きますね。マレーシアの場合ですね、カバンは自由です。好きなカバン、キャラクターが履いているカバンでも、好きなカバンを背負って、学校に行くことができます。私の時代で流行ってたカバンが、ガラガラもできるリュック系のカバンが非常に流行っていました。いやー、どうでしたか皆さん。日本の小学校とマレーシアの小学校、似たような感じの部分もありますけど、違い点もたくさんあったかと思いますね。もちろんですね、この違い点がどこの国にも必要かと思います。その国に生きていくための一番ベストなカリキュラムが作られたんじゃないかなと私は個人的に思います。ということでですね、今日の紹介はこの辺にしておきます。また会いましょう。以上、リキャッタでバイ。